こんにちは、Gです。今回は久しぶりにゲームエミュレーターのお話。5月末にバトセラ34が公開されました。比較的大きなアップデートです。画面の URL に詳しい変更履歴があるんですが、これだけ見ても何が良くなったのかよくわからん。画面のように別の URL に要約があり、その方がわかりやすいです。それでもまだわかりにくいので勝手に要約します。ただし私、アミガとかアタリなどの海外のコンソールには興味ありません。なので国内メーカーのみの縛りで、ラズパイ関連を中心に削ぎ落とした情報になります。対応するゲームコンソールが増えた。 PSP タイプの安価な中華ゲーム機が多くあり、それらにも対応したようです。海外コンソールの対応が増えて、139種類ものロムフォルダーがあります。 ARM 版のMAME 対応を強化。 MAME は動かないものが結構あるので、この対応は嬉しいけど本当かな。画面のコンパチビリティリストで見ると、実態は86系中心で ARM 版は関係ないようです。ラズパイ用にエミュレーターが追加された。でもコンパチビリティリストには反映されてないですね。嘘ではないでしょうが、86用のみの追加かもと思います。またリストではスーファミ用にメッセン S は追加されてません。システム設定を整理し使いやすくなった。これは本当です。マンゴ HUD がラズパイでも使えるようになった。これは後からご紹介しますね。書類上の変更情報はこんな感じですね。本当に良くなったのか実際に試してみましょう。バトセラのサイトは画面の URL です。画面のサイトからラズパイ用イメージをダウンロード。 SD は32GB 以上、できれば 64GB 以上を用意します。またラズパイには事前に適当なゲームコントローラーを接続しておきます。コントローラーは有線無線何でも構いません。これから買う方は過去動画をご参照ください。エッチャーで SD に焼いてラズパイに挿して起動。おお、スタートアップかっこよくなったな。はじめにコントローラーのアサインを行います。最初にシステム設定で日本語化、それから興味のないコンソールをゲームコレクション設定で削除しておきます。でも音が出ない。メニューを表示し、バトセラ設定の中ほどの音声出力がオートになってるんですが、これ標準出力はヘッドホンなんです。 VC4 HDMI デジタルステレオに切り替えると直ります。それからオーバークロック設定があるんですが、 2275MHz という項目があります。怖いので 2100MHz までしか試してませんが、一度リスタートしてみます。
おお、かっこいい。日本製コンソールだけにしたので、初期状態では画面の4種類だけですが、それぞれゲームが用意されています。変更点について再度書類を確認。コンパチビリティから国産コンソールだけを抽出して読みやすくしてみました。要は各コンソールがどのエミュレーターに対応しているかが重要なんです。コンソールの種類が多いのでメーカー別にして画面の6種類に仕分けてみました。少し分かりやすくなります。まず任天堂系、コンソール名が複数あるのはエミュレーターが複数あるからです。黄色い部分は新規追加されたエミュレーターですが、ラズパイは非サポートになっています。互換チェック前でリストが更新されていない可能性もありますが、アスタリスクがついているのはデフォルト設定されているという意味です。リストを見た限り対応が強化されているとは思えません。 3DS と DS は今後の強化が望まれます。 Wii やゲームキューブはラズパイでは能力不足なのでしょうがない。次はセガ系、ドリームキャストはリードリームが追加されたんですが、86系のみのようです。サターンとナオミはもっと強化してほしい。ほんとなんとかしてくれ。ソニー系はエミュレーターも大きな変更はありません。ラズパイで利用できるのは PSP とプレイステーション1だけなので、まあいいかな。次は SNK、 ネオジオについては以前から互換が高いのでこれも変更なしです。アーケード系です。この項目はメイムも一緒にしています。ナオミについてはバージョンごとに良くなってきていますが、アトミスウェイブやメイムはまだ互換性は低いままです。ここを補強してくれると動くゲームは一気に増えるんですけどね。最後は家電系です。家電系という表現は変かもしれませんが、 MSX は多くの家電メーカーが作ってたので、画面は MSX 参加メーカー一覧です。また PC 系は興味ないので、一応リストしただけで今後もテストや評価する気ありません。コンパチビリティリストの話は以上です。なんか整理してみるとバージョンアップの違いはないように感じました。続いて実際に BIOS や ROM を入れて動作テストです。今回は気合を入れて全コンソールを時間をかけて試しました。結果、画面のように26コンソールで動作を確認できました。あまり見かけないコンソールもあります。ゆっくり横スクロールしますのでご覧ください。アスタリスクは音声出力に問題があったコンソールです。ロムのせいかもですが、旧バージョンでは大丈夫だったので。 Nintendo DS はうまく動作できないだけでなく、モニター解像度が変わりリスタートするしかなくなります。日本製コンソールで動作できなかったのは画面の通りです。未検証な日本製コンソールは画面の通りです。
画面の旧 PC 用エミュレーターは全て未検証です。個人的に良くなったと思う点もあります。スクレープ機能は画像元が4種類に増え、かなり賢くなっています。一括スクレープがうまくいかないときはコンソールごとやゲーム別だとスクレープできます。私のテストでは70種類ほど試しましたが 100% スクレープできました。コンソールが選ばれててゲームリストが表示されているとき B ボタン長押しで詳細設定が表示されます。ここでエミュレーターの選択、表示方法、グラフィックエンジンなどが変更できます。またベゼルでヘッドアップディスプレイからパフォーマンスを選びます。これで画面左下にフレームレートなどの情報が表示できます。これがマンゴ HUD です。カスタムを選ぶと左上に表示されますが、こちらの方がスマートですね。ラズパイの場合基本的には 60fps 表示で、重いゲームの場合は20-25fps で動作します。ただし 2100MHz にオーバークロックした時の値です。この詳細設定はコンソール別だけでなく、メインメニューのシステム設定からシステム全体としても設定できます。まとめです。日本製コンソール縛りで見てみると大きな変更はありません。基本的な使い勝手は変わりませんが、高頻度でバージョンアップしてくれています。安定していて初期設定があまりないので、万人向けのエミュレーターとしておすすめできます。ラッカもまめにバージョンを上げていますが、レトロアーチの入れ替え更新だけだったりします。リカルボックスは元気がないというか、デベロッパーが足りてないのかもしれませんね。エミュレーター入れればゲームし放題といった動画がありますよね。実際はそれなりの準備が必要で、インストールポンでできるわけじゃない。この動画では全コンソールを扱っていますが、それは評価目的であってゲームを楽しんでるわけじゃありません。これからエミュレーターを始めるなら、コンソールは数種類以内にして手を広げないことが大事です。ご覧いただきありがとうございました。まもなく選挙ですね。今回の選挙では娘が投票所の係員をするそうです。いつものことですが、投票日に奥さんに投票行くよと声をかけると、着替えやら化粧やらが始まり、結構待たされたりします。ところが最寄りの投票所は我が家の前の建物、徒歩1分で投票できます。実際カップラーメン準備して投票して帰ってもまだラーメンできてない距離なんです。でも我が家の話題は、ネット投票できたら投票所に行かなくてもいいのにね。ではまた次回。